順番を変わって。皆さんこんにちは、激地です。今回はフォールアウト4定番のモッドをご紹介します。結構数が多いのでサクッと見ていきましょう。まずは 2B レースヘアスキン。キャラクターの見た目を 2B に変えてしまいます。要件に Eye of the Beauty とユニークプレイヤー&フォロワーが必要となります。ユニークフォロワーに付属している ESP はユニークフィメールプレイヤーのみを使用してください。そして SKK ファストスタートニューゲーム。このモッド使えば長いオープニングをカットしてすぐにボルトの外へ出ることができます。他にもファストスタートのモッドはいろいろありますが、スタート後のプレイスルーに影響を与えるものもありますので、こちらをお勧めします。ゲームをスタートしたら MCM セッティングマネージャーでいつも使っているモッドの設定を復元しておくと楽です。カメラの調整や各モッドのホットキーなど膨大な量の項目をいちいち設定し直すのは非常にめんどくさいので、あらかじめセッティングマネージャーで丸ごと保存しておけば、プレイスルーが変わってもすぐに既存の設定を呼び出すことができます。お次はエクステンデッドダイアログインターフェース。ダイアログ、会話のインターフェースを変更します。選択肢の枠が4つから2の数に変更され、選択肢の一部ではなく全文を表示します。自分がこれからどんな選択肢を選ぼうとしているのか把握しやすくなりますね。続いてタクティカルタブレット。デザイン性の優れたタブレット型のピップボーイ。メニュー画面もすごく見やすく使い勝手がいいです。続いてチートターミナル。専用のホロテープを使ってスペシャルやパーク、武器や素材、アイテムなど何でも手軽に入手することができます。それだけでなくゴッドモードや弾薬無限、所持重量無限などのチートも使えます。新しいプレイスルーのための準備がはかどりますね。そしてクラシックフォルスターウェポンシステム。手に持った武器を収めたとき、武器のグラフィックを消すのではなく背中や腰に表示させます。自分だけではなく NPC の武器もちゃんと表示されて見えるようになります。さらに続いてシースルースコープ。画面が安定しない高倍率のスコープを追加、もしくは既存のスコープをシースルーに置き換えます。このシースルースコープがバニラ武器だけでなく多くの武器モッドの要件にもなっています。次は少しクラフト関係を。クラフティングハイライト FX。各作業台でのクラフト値に表示されるアイテムのビジュアルをモノクロではなくカラーで表示します。バニラの味気ないクラフトのイメージが一新されます。合わせてファスターワークベンチ EXIT もお試しください。作業が終わったらワークベンチを一瞬で閉じてすぐに動き出すことができます。今度は武器の改造パーツを拡張するモッド、アタッチメントパックをご紹介します。このモッドはバニラ武器、パイプやコンバットライフル、アサルトライフルなどに装着する改造パーツを大幅に増やします。しかも全てがドアフレンドリーなゲームの世界観に優しいもので、クオリティもものすごく高いです。まるで公式 DLC で追加されたと錯覚するほど見事にバニラ武器にフィットするアタッチメントを取り付けていくことで、既存の武器は美しく見栄えの良いデザインに生まれ変わり、さらに一段階上の手に馴染む使い心地を体感させてくれます。このアタッチメントパックを入れてゲームが面白くならないわけがないと言い切れるほど素晴らしいモッドです。ちなみにアニメーションの方はバニラリアニメーションプロジェクトで変更してあります。そして次 QMW クイックモディフィケーションウェポン。こちらは一部のモッド武器限定ではありますが、作業台を使わずその場でアタッチメントを着脱することができます。 MCM でホットキーを設定して使ってください。ここで改造している武器は QBZ191 です。この武器もかなりすごいので、気になった方はぜひ実際に導入して使ってみてください。続いてインスペクトウェポン。武器を眺めて検査するアニメーションを再生させることができます。こちらのモッドは数多くの武器モッドとバニラの武器にも対応しています。 QMW と同じようにホットキーを設定して使います。さらに続けてホイールメニュー。ピップボーイを開かなくてもすぐにインベントリーにアクセスして武器を持ち帰ったり薬品などが使えます。 UI のデザインはトーンさんのホイールメニュー UI リマスタードで変更してあります。そしてイマーシブアニメーション。
食事をしたり薬品を使った際のアニメーションを再生します。IMF には多くのアドオンが存在しますので、要件のところを見て探してみてください。概要欄にいくつかリンクを貼っておきます。ではここで少し戦闘系のモッドも見てみます。全体的な銃声は以前からずっと JSRS を使っていますが、気分でたまに変えることもあります。ただ結局これに戻ってしまいますね。戦場の没入感を向上させるサウンドモードは今のところこれ以上のものが見つかりません。戦闘で傷ついたらスティームパックで回復。このスティームパックのビジュアルをロシアンスティームパックで変更します。カラーも変更できます。そしてこちらのスティームパックのエフェクトとサウンドを強化するスティームパック Help You Breathe もぜひ合わせてお使いください。お次は Uneducated Shooter。このモードを導入することで左右のリーン打ちができるようになります。右リーン、左リーンのキーは MCM で設定してください。そして Uneducated Shooter にはリアリズムカメラという機能も用意されています。有効にするとカメラに傾斜がついて没入感を高めます。そしてさらにイネーシャの項目を調整することでカメラの動きに感性がつきます。挙動がリアルなものに近づきます。屋内は暗いのでここでフラッシュライトをつけます。ピップボーイフラッシュライトを使えばピップボーイライトが没入感のあるフラッシュライトに生まれ変わります。ライトの明るさとテクスチャはインストール時 FO モード形式で選択して導入します。そしてライブディスメンバーメント、これはかなりゴアなので注意してください。このモードを導入すると四肢の切断が可能になります。付属する ESP は複数あり切断頻度で区別されていますので好きな ESP を1つだけ導入してください。動画ではブルータル ESP を導入してあります。で、敵の悲鳴はアナザーブルータルです。かなり残酷な悲鳴です。今度は NPC の美化、コンパニオン &NPC フェイスリプレーサーオールインワン。コンパニオンも含めた総勢170名の NPC の顔が美化されます。とりあえずこれさえ入れておけば安心して旅ができます。あと要件になるモッドも何もないのがすごいですね。スキンやメイクなど他のフェイスモードとの親和性も高いです。作者のケケブさんは他にもいろんなバリエーションのモードを作られていますのでぜひチェックしてみてください。ではパワーアーマーのモッドも見ておきましょう。まずはパワーアーマーアニメーションチェンジ。パワーアーマーに乗り込むアニメーションを76スタイルに変更します。バニラのもっさりしたアニメーションとはガラッと変わってスタイリッシュでかっこいいですね。パワーアーマー2つ目はエネミーズフィアパワーアーマー。こちらは定番というわけではなく最新のモッドですがとても面白いので紹介します。パワーアーマーで戦っていると敵がビビって逃げていきます。敵の逃げる確率はカリスマの数値などに依存するようです。最初使った時はですねなかなかうまくいかなかったもののですね MCM で確率を最大にすると動き始めました。パワーアーマーを見つけたら一目散に逃げ出すという感じではなく状況を見てヤバそうなら散っていくという感じでした。パックアタック NPC に雰囲気が似たモッドですね。ちゃんとこの2つは併用できるそうです。今回の動画ラストはバカパワーアーマーストレージ。パワーアーマーをアパレルとしてインベントリに保管し持ち運ぶことができます。パワーアーマーの前でスペースキーを押して保管し取り出したい時はピップボーイを開いてパワーアーマーを選択すれば配置できます。76のパワーアーマーと同じ仕様ですね。ということで今回この辺で終わります。もし好評であればまた次回もやってみたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。